皆さんこんにちは、ソーピストのひさこです。今日は硬化が遅くてソーダ映えができにくいおすすめのケーキクリームソープを作っていきます。それでは作っていきます。まず最初にこのレシピはハードオイルがほとんどのレシピになっています。中冷やしたり通常のコールドプロセスソープの作り方と少し違うところがありますので気をつけて見ていってください。まずはしっかりと温度を上げてオイルを溶かしていきます。活性ソーダと水を計量し通常通りに水溶液を作ります。オイルと活性ソーダ水溶液を合わせていきます。通常の作り方では45度前後で合わせていきますが、この作り方ではもう少し高めの温度で合わせていきます。トレースは出にくいのでしっかりとブレンダーをかけて乳化させていきます。分離せずしっかりと乳化したらここから生地を冷やしていきます。保冷剤や氷水に当ててボウルごと冷やしていきます。今日は2色に生地を分けたいので、まずはじめに白い生地を作っていきます。ここからはブレンダーではなくハンドミキサーを使って攪拌していきます。真っ白なクリームにするために二酸化チタンを少量入れます。クリームが固く仕上がる前に色をつけた方が全体になじみやすいです。生地が冷えてくるとだんだんと筋ができて硬くなってきます。ホイップができるかなと思う硬さになるまで攪拌していきます。絞り袋に入れてホイップしていきます。まずは試しに絞ってみます。ここで崩れてこなければ大丈夫です。それでは実際に絞っていきます。とっても滑らかで美味しそうにできています。柔らかさもちょうどよくって絞りやすい感じに仕上がっていますね。お好きな絞り方でいろいろなケーキ石鹸を作ってみてください。続いて先ほど残しておいた生地を取り分けて、今度は黄色いケーキを作っていきます。このホイップソープは白っぽくマットな出来上がりになりますので、色をつけたい場合はしっかりと色剤を入れる必要があります。今回もなかなか思い通りの色にならないので、結構たっぷりと色剤を入れていきます。今回は発色の良いオレンジイエローを目指して作っているのですが、ネオンカラーを合わせるとより発色の良い仕上がりになります。今回使ったファストカラーは102ネオンオレンジ、103ネオンイエロー、204マンゴーの色を使いました。今回はこれで完成。美女と野獣のベルのドレスをイメージした色になったでしょうか。のせるパーツなどがある場合はここで色味が合うかチェックしてみてくださいね。生地ができたら試しに絞っていきます。少し柔らかいような感じに見えるので、一度絞り袋からすべて出して少し冷やしていきます。生地が柔らかくだれてしまっている時にはもう一度氷水の上に冷やしながら攪拌していきます。まずは少し柔らかめのクリームに仕上げて土台を塗っていきます。この土台は右下のシリコンモールドで作りました。大きなケーキのシリコンモールドに IKEA のお皿、それからさらに小さな円柱状のシリコンモールドを使って土台を作りました。
デコレーションも考えながら生地を塗っていきます。本物のケーキのクリームみたいで美味しそうですし、なんだかちょっとパティシエ気分が味わえますよ。ここからは MP ソープで作ったいちごとラズベリーをトッピングしていきます。ドライフラワーのローズをバランスを見ながら足していきます。花びらが石鹸生地に触れると変色しやすいので、茎の部分を刺すようにくっつけていきます。絞り袋に入れてホイップしていきます。フルーツとフルーツの間に入れたり、一番トップの部分にホイップしていきます。トップのいちごが埋まってしまったので、クリームで傘を出してからその上にいちごをトッピングし直しました。花びらも石鹸生地につくと変色しやすいので、そっと軽くのせていきます。最後はようじを使っていちごの隙間に入ってしまったクリームをきれいにして仕上げていきます。自然乾燥させるだけで完成です。余ってしまったクリームはバラ絞りにしてみました。今回の動画の詳しい温度やコツなどが書かれたレシピは J2SA オンラインショップで販売しています。興味のある方はぜひ参考に作ってみてください。ケーキ石鹸は形的に保温しにくいものがありますので、このクリームを使うと保温しなくても綺麗なクリームが作れますよ。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。インスタグラムも見に来てね。